鳥取県鳥取市に緊急安全確保が発令されました。ではまず現在発表されている警報注意報を確認していきましょう。鳥取市北部、鳥取市南部には大雨特別警報、土砂災害警戒情報、洪水警報、暴風警報が発表されています。では避難情報を詳しく見ていきましょう。鳥取県鳥取市全域に緊急安全確保が発令されています。ではここからはいただいているリポートを見ていきましょう。鳥取県鳥取市からいただきました。大雨すぎて庭が池状態になっているといただいております。そうですね、かなり冠水浸水している様子が伝わってきます。雨が強く降り続いておりまして、かなりね雨量が多くなっていることがわかります。ではここからはいただいているお天気のご報告も確認していきましょう。鳥取県鳥取市付近には活発な雨雲がかかっておりまして、こういったエリアからは豪雨レベルの強い雨のご報告多数いただいている状況です。ではこの先の雨の予想をアプリウェザーニュースからも確認していきましょう。アプリウェザーニュースを開いていただいて、一番下の右から2番目傘マークレーダーというところをタップします。一番上の雨雲モードというものを選択していただくと、現在の雨雲の状況を確認することができます。台風7号による活発な雨雲が現在鳥取県付近にかかりやすくなっております。この先の時間を進めて予想を確認していきましょう。時間を進めていきますと、少しずつ雨雲の流れ変わってはきているんですけれども、やはり活発な雨雲かかりやすい状況がしばらくは続いていきそうです。こういった最新の気象情報についてはアプリウェザーニュースからも詳しくご確認ください。